はい、こんにちは。音の静かなタイヤと高速道路での快適なホイールバランスを作り出すタイヤゴム工業所鈴木義雄です。今日は2022年10月30日日曜日です。この10月は空気圧の補充に来てくださる方が多かった月でもあります。夏から秋へ、そして秋から冬へと気温が下がる時期、意外と空気圧が下がるものです。ぜひチェックしてみてください。当店のお問い合わせはぜひ LINE の方でお待ちしております。また LINE の方はちょっと大変な方はお電話の方でお待ちしております。ありがとうございます。